を仕組み化して集約したものを皆さんにお届けできて、やりたいと思ったことはとことんやろうと思っているので、自分の今年やりたいことについて考えるとエネルギーが上がる。エレナです。今日は2024年にやりたいことベスト5について話したいと思います。実はこれ、ちょうど1年前にも、2023年のやりたいことっていう動画を撮ってたんですね。YouTube にもあるんで、よかったら見ていただきたいんですけれども、ちょっとこれをね毎年やってみようということで、ぜひ皆さんも、自分だったらどうかなっていうのをね書き出してみて、この1年をイメージングですね、イメージングしていただきたいなって思います。はい、でじゃあ5位に行く前にですね、ちょっと振り返りもしたいと思います。去年私の動画を見てご自身のものも書き出したよっていう方は、ぜひねこの振り返り、フィードバックですね、これすごく大事なので、やってちゃんと叶えられたかなとか、叶えられなかったとしたらどうしたらよかったかな、それともなんか自分で途中で気が変わったのかなとかね、そういうことも自分でフィードバックをしていくという感じです。ちなみに私は去年1位に挙げてたのがアカデミーの本を出すというねことが一番やりたいことだったんですけど、それは出版しました。8月にですね、もう本当に8年越しの夢だったテキストを本にするっていうことをしましたし、あとただ、2位の経営発表会は実際やらなかったんですね。ただこれには理由があって、経営発表会の前段階としてアカデミーの出版イベントをちょっとそういう場にしたというのと、もうちょっとね練り込んでやりたいって思って、それは、今年なのか来年なのかちょっとまだわからないんですけど、実はその経営発表会に携わるような本を書きたいと思っていて、私のそのなんか仕事のこともそうなんですけれども、私にとってそのビジネスというものは何を意味しているのかとか、ある意味本当にビジネスを通して、自分を表現することもそうですし、人の役に立つこともそうですし、本当に社会貢献の一部と思ってるんですね。一部というか、ビジネス自体が貢献的要素がなかったら私はビジネスではないと思ってるので、そういう意味でちょっともうちょっとそこを掘り下げたいなと思ってね、去年見送ったんですけど、そうちょっと今年来年、別に時期はちょっと決めてない、焦ってないので、それよりも質を重視して、やりたいと思ってます。あとね、お寺での禅体験とか、箱根生活とタイニーハウスとか YouTube とかいろいろ上げてたんですけど、はい、その辺はね、ほぼできたと思ってます。ただ箱根にタイニーハウスは、実際建てなかったんですけど、それよりちょっとパワーアップした計画が途中で湧いて、今それを実践しているので、ちょっとそれについては、今から話す今年やりたいことのベスト5を、聞いていただけたらと思います。では、ベスト5、5位からいきたいと思います。まず1つ目、5位が、すべてのコンテンツの仕組みを、仕組み化を完了させるということかなりちょっと実質的なビジネスの話なんですが、私いろんなことをね今までやってきて、資格講座は3つやってるんですね。クリエイティブライフアカデミーという自分と向き合う学校と、あとは、クリエイティブライフダイアリーという人生のタイムマネジメント手帳の販売で、それのアドバイザー制度っていうのが今あるんですけれども、であともう一つは、自分自身の片付けメソッドのセルフリトリートという、メソッドを、それも本も出しています。それの、インストラクター制度っていう、スクールがいくつもある中で、他にもね、エシカルユニットをやってたり、オンラインサロンやってたり、物販もやってたりとか、あとリトリートツアーとかも、とにかくいろんなことをやってきたんです。自分が本当に好きなね、やりたいことを全部ビジネスにしてきて、それで人の役に立つっていう、社会の役に立つっていうことを、してきたつもりなんですが、今いろいろこうね、いろいろやってるように見えるのをどんどん今集約してきています。この2年ぐらいとかで、それをさらに今年はもっと仕組み化して集約したものを皆さんにお届けできて、そうすることによって私自身も少ないエネルギーで多くのことを皆さんに
届けられるような、まあ、そういう仕組みをね作るということを、まあ、今年のやりたいことに5位で挙げてます。そして第4位は、これはね去年も入ってたんですけど、禅に関することですね。禅体験と禅体験の提供ということです。まあ、去年は自分が禅体験をするということだったんですけど、まあ、実際でも禅体験のリトリートとかも去年ですねやったんですけど、今年もやっぱりそれをどんどん深めていきたいですし、皆さんに体験していただく場を去年よりも増やしたい。去年は自分がそれを体験して体感して、自分なりに咀嚼して、まあ、アウトプット、その言葉で伝えたりはしてたんですが、今年はみんなにそれをその話して伝えるというよりも五感を通した体験としてそういう場を提供したい。それがリトリートなのかイベントなのか、まあ、いろんな形になると思うんですけど、まあ、ちょっと和の文化だったり禅だったりっていうことを、まあ、ちょっと私の箱根のね、その、まあ、実は春にちょっとリトリート施設として、お披露目をしたいと思ってるんですけど、まあ、そこでそういう場をねたくさん提供できるようにしたいなと思ってます。はい、そして第3位は、これもね学び系ですね。波動の勉強をさらに深めるということです。まあ、量子力学みたいなことはねずっと好きで勉強してきて、去年、まあ、一昨年からクリスタルのね勉強を、まあ、自分がするだけではなくて、そういう今アカデミーを、まあ、大先生とね、まあ、立ち上げてというか、もともと先生もやってたんですが、それをオンライン化したものを私が主催してるっていうのを2年前から学校をやってるんですが、それを、まあ、それで私も学んできたんですが、さらにもっと踏み込んでその世界、まあ、要は波動療法ですね、その部分を深めていきたいと思って、実は3年間ですねちょっと波動を学ぶ勉強学校に通う予定です。またそのあたりはね日々 YouTube やインスタとかブログとかで発信したいと思っています。まあ、とにかく私クリスタルが大好きなので、クリスタルボールとかもやってますけど、本当クリスタルヒーリングとかね、そういうことが大好きなので、もっとそれをね、その好きなことを極めていくということです。そして第2位が、さっきから話にちょこちょこ上がってる箱根のリトリート施設をこうオープンする、オープンというか、まあ、もうね4年前から、着工して、まあ、この1、2年とかはプライベートで使ったりとか、あと、まあ、ワンデーのイベントでそれをこう、まあ、リトリートっぽい感じでちょっと、提供して人を呼んだりとかっていうことは、なんかプレイベント的にはやってきたんですけど、本格的にそこで寝泊まりしてやるようなリトリートっていうのはやってなかったので、ちょっと今年はそれをやる、そしてそれを、まあ、できれば毎月何かしらをやって、まあ、そこの場所を定着させたいというのが私の今年のやりたいことなので、なんですね。で、去年本当はその庭の敷地のスペースに、お庭はすごい広いんですよね。そこはもう本当に和モダンみたいな和な空間にしてるんですけど、ちょっと禅っぽい感じですね。で、そこにお庭にタイニーハウス、ちっちゃいお家、小屋みたいなのを建て、瞑想小屋みたいにしようと思ってたんですが、なんと大幅にちょっと企画を拡大しまして2階を作ってるんですね。まあ、2階ちょっと屋根裏ロフトっぽい感じの2階で、そこでみんなでね10人ちょっとぐらいでこうヨガマット敷いてヨガやったりできるような、なんかそういう場所にタイニーハウスが変わっただからちょっと工事とかの関係で伸びてるので、ちょっと春までにはっていう感じなんですけど、まあ自分のやりたいことが形を変えてさらに進化して、今年それをやることに なります。はい、で1位なんですけど、これはちょっと今までのやりたいことにはなかなか上がってこなかった、もうちょっと魂全開っていう感じなんですけど、1位はなんと歌うこと、踊ること、奏でること、この3つですね。まあ、3つっていうか、要は本当に表現すること、しかもそれをその思考とか言葉を介さずに、音楽とかそのまあダンスとか、まあそういうことで自分自身とか自分の中にあるものを外に表現したり、エネルギーを届けるという意味で、まあ、今ずっとクリスタルボールを使ったサウンドヒーリング会とかもね去年はずっとやってたんですけど、
あとまあダンスとかもね、まあ、細々とやってたんですけど、歌うっていうことは今までしてなかったので、まあ、もともと歌は嫌いじゃないし好きな方なんですけど、そのあえてそんなに人前で歌うこともないし習ったこともないし、カラオケとかも全然行かないんですけど、なんか今年はやったことないことで、その今までの自分のパターンになかったものでやりたいと思ったことはとことんやろうと思ってるので、なんともう年明けからボイトレに通い出してまだ1回しか行ってないんですけど、あとね、週2回のダンスとかはやってるんですよ。で、別にそれが何に繋がるのとか、なんかどうしようと思ってるつもりとか思われるかもしれないけど、何も意図してない、ただただ自分の魂がやってみたい、なんか楽しそう、ワクワクするっていう感じで欲しているんです今年。だからそれを自分のために叶えてあげようっていう風にして、なので、そう、別に仕事にしようとかね、何かそういう意図的なものは何もないんですけど、とにかく歌って踊って奏でてなんかリトルマーメイドみたいですよね。でも私の憧れはもうずっと昔から言ってますけれど、リトルマーメイドもアリエルが自分のありたい自分にすごく近いので、アリエルみたいなロールモデルにしてるんですけどね。まあ本当にね、そう、自由に生きるということは本当に私の一生のテーマでもありますし、ちょっとその人生の価値観ビーグみたいな話はちょっとまた別の動画でねお届けしようと思ってますが、はい、こんな感じでですね、自分の今年やりたいことについて考えると、もうそれだけでそのエネルギーが上がる、もちろんテンションも上がるんですけど、ワクワクしてね毎日を過ごすことができるので、まあ今日は1年のっていう話だったんですけど、ぜひこれはね1ヶ月のやりたいこととか1週間のやりたいこととか今日のやりたいことっていう感じで、毎回その節目節目で今自分の中にあるそのボンとやりたいというその感情感覚、これを大事にしてそれをこう叶えていくということをやっていくことによって、毎日がすごく楽しくなるのもそうだし、叶えていく過程で自分のことが大好きになったり自分への信頼が増したりしていくので、ぜひ参考に皆さんもやってみてほしいなと思います。はい、ということで今日は2024年のやりたいことベスト5について話していきました。それではまた次の動画でお会いしましょう。ありがとうございました。